そうですね。あ、その前に一箇所だけ最初に読みますね。第一テモテの2の4。さあ、読みすぎてる。テモテの2の4を最初に読んで、その後で読まれてる手紙を読みます。第一テモテの2の4の4節、読みます。神はすべての人が救われて真理を知るようになるのを望んでおられます。そう書いてあるわけですね。ですので、まあ、神様の方としてはすべての人が救われることっていうことを望んでいる。そこはっきり聖書に書いてある。だから、まあ、どんなに頑固でどうであろうとも、神様の側としては、どうかというと、すべての人が救われて真理を知るようになるのを望んでおられるということですね。明日マリコさんからね、お父さんに会いに行くというので、今じゃあ祈りましょうかね。はい、お祈りしますので、ちょっとお祈りをさせていただきたいと思います。はい、聖司様、この時に神様がマリコさんを日本に送ってくださり、特にお父さん、と明日会うということですけれども、ちょっとお父さんがはっきりとこの時にイエス様とを知り、またイエス様を信じることができるように、どうぞ助け導いてください。主よ、どうぞあなたが特別にこうマリコさんがお父さんと会う時に、その中で主が働いてください。救いは主がなされることですけれども、主ご自身が触れてくださり、働いてくださり、なぜか知らないけれども、本当にイエスキリストをこう信じることができるように、お父さんがイエス様を信じることができるように助け導いてください。マリコさんが祈ってきましたけれども、その祈りを覚えている主が、また、こうお父さんと会った時にも、その中で主が働いてくださり、お父さんにどうぞ永遠の命を与えてくださるようにお願いいたします。イエス様の名前によってなります。アメン。ぜひ皆さんも覚えてください。で、午前中なんです。午後なんですか。午後です。午後ですね。午後会うということなので、覚えてください。それで聖書を、ローマ人への手紙の8章の、36から、39を読みたいと思います。35からですね。私たちをキリストの愛から引き離すのは誰ですか。患難ですか、苦しみですか、迫害ですか、飢えですか、裸ですか、危険ですか、剣ですか。あなたのために私たちは一日中死に定められている。私たちは捕らえる羊とみなされたと書いてある通りです。しかし私たちは私たちを愛してくださった方によって、これら全てのことの中にあっても圧倒的な勝利者となるのです。私はこう確信しています。死も命も見つかりも権威あるものも、今あるものも後に来るものも、力あるものも、高さも深さも、その他のどんな被造物も、私たちの主キリストイエスにある神の愛から私たちを引き離すことはできません。お祈りします。愛する様、どうぞ御言葉を主ご自身が、解き明かしてくださり、主が今日語りたいことを語ってください。どうぞ御言葉がを通して、本当にあなたを深く知ることができる、また御言葉を通して私たちが、励ましを受けることができるように、どうぞ助け導いてください。イエス様の名前によってになります。アメン。それでここで言ってることはどういうことかっていうと、ごめんなさい、意図的に落としてあげてますけど、神様の話ですね。今、キリストって言ってるんですね。それで、片付けないでも赤、はい。で、私たちがいるわけですよね。そうすると、ここで言っているのは何かというと、神様と私たちの関係の中で、いろんなものが起きてくるわけですね。それで、神様は私たちを愛しているわけなんですけれども、ではどうなのかっていうと、例えばこれ36書いてる、私たちをキリストの愛から引き離すのは誰ですかっていうんで、
カンナンですかって言って、すごい苦しみがあって、まあ、カンナンってすごい厳しいです、ね、苦しみですか、あるいは迫害ですか、上ですか、裸ですか、危険ですか、剣ですか。で、どうなのかっていうと、私たち神様、イエス様を信じての歩みの中で、いろんなものがバーンとぶつかってくるんですね。そして、どうなのかっていうと、こう私たちをこう苦しめたりするわけですね。で、そういう言葉が起きるわけですね。だけど、結論から言っているのは何かっていうと、38、私はこう確信しています。死も命も見つかりも、権威あるものも、今あるものも、後にこだめも、力あるものも、高さも深さも、その他のどんな非造物も、私たちの主、キリストイエスにある神の愛から私たちは引き離すことができない。だからどうなのかっていうと、いろんなことがあったとしても、どんなことがあっても、神様、キリストの愛が私たちを愛しているその神が常に注がれているから、どんなことがあっても大丈夫だってことです。で、ここで死も命もって書いてた。死って言ったら終わりみたいな感じでね、一般の人は思うじゃないですか。死があったら終わりか。でも、仮に死があったとしても、神様は永遠に愛してくださってるわけだから全然関係ないわけですね。で、どうなのかっていうと、もう辛いことがあったり、苦しいことがあったり、嫌なことがあったり、だけど、そういうものがあるから、キリストが私たちを愛してくださってる、その私たちに注がれているキリストの愛を、そういうものが、いろんなことができることがあって、引き離すことができるのかっていうのが35に書いてあるんです。で、あるでしょうかって書いてるのはどうなのかって言ったら、引き離すことはできないって結論から言うと。だから何があってもどんなことがあってもキリストにある愛が私たちに注がれてるんです。キリストを愛してくださってるんです。だから何があったって大丈夫ってことを言ってるわけです。で、パウロは一体どういう人だったかっていうのはちょっと見てみますね。パウロは第2コリントの11章にたくさん書いてるんですね。第2コリントの11章の、どれくらいかな、23くらいから33読みますね。パウロはどういったところ、まあ、パウロというのは使徒パウロですけども、その今ロマ書を書いたのはパウロなんですけども、こう書いてます。彼らはキリストのしもべですが、私は狂気したように言いますが、私は彼ら以上にそうなのです。私の労苦は彼らよりも多く、労に出会えることも多く。これもキリストを福音を伝えていって牢に入れたんですね。また鞭打たれたことは数えきれず、死に直面したこともしばしばでした。ユダヤ人から39の鞭を打たれたことが5度、鞭で打たれたことが3度、石で打たれたことが、普通は石で打たれたら死んじゃうんですけども、打たれたことが1度、難戦したことが3度あり、一昼夜会場を漂ったこともあります。幾度も旅をし、川の難、盗賊の難、同国民から受けるな、異邦人から受けるな、都市の難、アールの難、会場の難、二世兄弟の難に遭い、苦しみ、老死苦しみ、たびたび出会えるよう過ごし、上乾き、しばしら食べ物もなく、寒さに凍え、裸でいたこともありました。さっき裸っていうところがあったでしょ。だから こういうことかもしれませんね。このような外から来ることのほかに、日々私に押しかかるすべての教会の心遣いが、があります。誰かが弱くて私が良くないということがあるでしょうか。誰かがつまずいていて私の心が激しく痛まないでおられましょうか。もしどうしても誇る必要があるなら私は自分の弱さを誇ります。ってこう言ってるわけですね。だからどうなのかっていうと、パウロはいろんな宣教師の中で石打ちやったりとか、鞭打たれたりとか、牢屋にいられてしばしばこう、食べるものなく本当に苦しいところを通ってた。だけど、じゃあそういうことがあったからキリストの愛がそういったことに勝ってるかというと、ここで言ってるのはそうじゃない。何があってもキリストの愛から私を離すことはできないってことを言ってる。で、これはパウロだけじゃないです。私たちも同じ。辛いことあるでしょう。言えないことあるでしょう。人に言えないこと、しんどいなって思うことはあると思うんですね。だけれども、じゃあそういうことがあるからキリストの愛を、じゃあそういう辛いことが引き離すかっていうと、
そんなことは絶対ないということを言っている。何があってもどんなことがあってもキリストの愛は変わらず注がれているわけですし、で、ね、私たちは今夜の中にある圧倒的な勝利者、これからなるんじゃない、もうすでに圧倒的な勝利者ですっていうのがここで言っていることです。だからで、なぜ圧倒的な勝利者かっていうと、キリストの愛が私に注がれて、あなたに注がれてる。だから、ぜひ覚えていただきたいですね。今ここにいますけど、皆さんにどんなところに行くでしょう。辛いなとか、面白くないなとか、嫌だなとかね、ああ、苦しいなっていう時もあると思うんです。だけれども、その時に、キリストの愛が、そういったものを引き離すことが、そういったものがキリストの愛を引き離すことができるかというと、できないってことです。キリストの愛は勝っている。で、これらローマ書の男の言葉に戻るとですね、これ書いてますね。高さも深さもその他のどんな非造物も私たちの主キリストにある神の愛から私たちを引き離すことはできません。だからキリストの愛が常に注がれてるってことです。で、それはね、特別なことです。だから個々が強いんです。いろんな火矢が飛んでくるでしょう、バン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 。でもね、キリストの愛がバーッと注がれてるから、ガードされてて大丈夫ってことを言ってるんですね。だからパウロは宣教の中でね、今第1コリント11章読んだだけでもこれだけすごいことを通ってるんです。だけどパウロはその中ではっきりと分かったのは、どんな被造物もどんなものも私たちの主キリスイエスキリストにある神の愛と私を引き離すことができないってことが分かった。で、そのことを言ってるってことをね、覚えていただきたいと思います。で、同じことが皆さんにも私にも言えます。いろんなことあるかもしれません。もうすでにある人もそういったところ通っている人もいるかもしれませんし、これが通る人もいるかもしれません。だけど大丈夫です。キリストの愛が注がれてるんです。で、何者もキリストの愛から引き離すことができない。どんな辛いことがあって、どんな苦しいことがあって、どんな嫌なことがあって、もう大変なことがあったとしても、でもその中でもキリストの愛が注がれてるってことはどういうことかっていうと、大丈夫ってことを言ってるんです。神の愛が注がれてるんです。特別なことです。でも私たちが信じている神様って全能の神ですよ。全知の神ですよ。で、いつも共にいてくださる方でしょ。その方が最善を与えて幸せを与えたいって願ってるわけでしょ。その方の愛が今日も注がれてるし、どんな状況の中においても注がれてるから大丈夫だってことをね、言ってるってことをね、覚えていただきたいと思います。お願いします。愛する様、本当にキリストの愛がこのどんな中においても注がれていて、何者もそのキリストの愛から引き離すことはできないと、このはっきりと聖書にあります。主よ、どうぞ私たちがそのキリストの愛をさらに深く、もっと深く、知って体験して歩んでいくことができるように、どうぞ一人一人いろんな状況の中にいると思いますけれども、その中でキリストの愛をさらに深く、もっと深く知っていくことができるように、どうぞ助けに導いてください。イエス様の名前によって祈ります。アメン。短く癒しのためにお祈りします。罪があれば悔い改めの時を持っていただきたいと思います。お祈りします。愛するイエス様、イエス様が癒し主であることを感謝します。私は主、あなたを癒すものであると聖書にあります。その癒し主である主がこの場所に満ちたので、こうあなたが癒しをなしてくださることを感謝します。イエスキリストの皆によってで病をしば、イエスキリストの精神の病をしば、特にな子宮かななんかですね、命ずる、今癒されよ、癒されよ、癒されよ、肝臓がちょっと悪い方ですね、イエスキリスト肝臓に命ずる、癒されよ、癒されよ、癒されよ、偏頭痛の方、イエスキリスト偏頭痛に命ずる、癒されよ、癒されよ、癒されよ、そう、ちょっとお腹の調子がすごく悪くて、ちょっとおならとかなんかこう出てるんですけど、天様はお腹の調子を完全に癒してください。イエスキリストはお腹の調子を完全に癒せるよ、癒せるよ、癒せるよ。愛する様、あなたの癒しを感謝します。感謝してイエス様の名前によって祈ります。アメン。お立ちください。初めは賛美します。
イエス・キリストの恵み、父なる神のご愛、聖霊の差し引き御交わりが私たち一人一人と共に、また教会に集えた一同と共に、今のちもとこしえまでも豊かにあふれるばかりありますように。どうぞお座りください。愛ちゃんの方から連絡してください。